はいどうもファンネルです。ではドラゴンクエスト11続きをやっていきたいと思います。ということで、シケスビア雪原の先の森に潜む魔女を退治ということで、まあさっき、前回の動画で、ルーラポイントは作っといたので、どっちだこれか、ルーラして、でもちょっとレベル足んないかな。まあなんとか頑張ればゴリ押せる可能性はありますけど、まあ魔女なんでね、ちょっと厳しいかもしれんな。馬呼んで上だな。まあ町を元に戻さない限りは、あ、これがあれじゃない、派遣されたってなんか言ってた。こんなところで何をしている、危ないから早く森を出た方がいいぞと。私は連絡が取れなくなったクレイモランの状況を探るためにデルカダールから派遣された。この森にはクレイモランを交流権した魔女と手下の魔女がいるらしい。危ないから早く森を出るのだ、森を出るのだ。このリリパット強いかな。アローインプ、顔色悪いですけど大丈夫ですか。寝たー。そして見事に勇者には当てない神采配。まあイオラ一発ならそんな強いことはない。状態異常がなんかこれで1000もらえんの。状態異常系をやってくる敵多くなってきましたね。この辺の敵は多分向かってくるからちょっと戦闘多めになるかもしれないですけど、上にあの境界マークあるってことはもうあそこ行っちゃえば終わるな。ちょっといろいろ無視して進んじゃおうかな。あとあと動画外で撮れるもんは撮っていきたいんで、と言いつつ寒そうだな。吹雪の中を歩いていたら仲間のみんなとはぐれてしまった。魔女と鉢合わせる前に合流しないと。こいつ助かったな。色の悪いドラキーだな。でも逃げてくな。あんまりこいつらはちっちゃいやつら逃げてくんだな。滑る、やべえな、滑るポイント出てきたな。てかデルカダールは我々の顔をやっぱり覚えてないんだな。遠路はるばるデルカダールから森にいる魔女を倒しに来たんだが、この吹雪で体調を見失ってしまった。体調は屈強な人物なのだが寒さが苦手でな。寒さ苦手なんか。滑って水に落ちてダメージ食らうとかなくてよかったですね。なんで貴族の俺がこんな辺境の地に来なくちゃいけないんだよ。貴族なんだ。やっぱり軍に入ったのも間違いだったぜ。無理せず親父のすねをかじっていればいい。今頃ソルティコのビーチに行ってまあまあかじるすねがあるんだったらそうよね。ウサギさんがいっぱいいるからこの宝箱はいい宝箱だ。よし、左ってまああんまり道多くないんで、ここはそんなに迷宮っぽくないんで、モンスターとさえ戦わなきゃさっさかさっさか進めますね。やっぱりここを左行くとなんかあるのか。あれこそは人食い箱かな。お前のその顔どこかで見たことがあるようなないような、ないようなあるような、うん思い出せない。そうですね、一刻も早く隊長見つけてください。プラチナの盾、おおやっとプラチナの盾出た。
今まだ鋼の盾なんで、もうちょっと早く出てきてくれるとプラチナソードとプラチナシールドが一緒になったんですけど、今もうハヤブサ装備しちゃってるんでね、結構素材落ちてんな。オークがいる。これは、あ、宝箱。色の違う多くもいんな、あっちに。色の違うのは強いんかな。あ、やっぱりこっち来る。オークキングか。ナイスファイヤー。あ、回復も使えますよみたいなのあるね。うん、獣好き最強。じゃあ呪文でデインだな。うん、そんなに攻撃力は高いのかもしれないけどね。お、プラチナの槍？嘘でしょ。普通に落とすんかい、そういうの。あの鉱石はじゃあプラチナ出る鉱石だな多分。ですね。ブルーアイも出てくれる。金の鉱石はそっか、久々だから今レアかって思ったんですけど、レアではないですね。あれ、今オーク逃げなかった？オークキング危ねえ。刺し方がかっこいい。これで900は美味しくねえか。あれぐらいだったら経験値600とかぐらいのやつらなの。短いな。これ多分回復するあれなのかな。すいません、一回録画止めて、あのもしものためにね。でセーブ後また再開しますね。はい、録画再開しました。やっぱりここちょっと HP、MP 回復する場所だったんで、もうボスですね。じゃあ、メダ女学園の、学生さんと勇者が魔女狩りに行ってまいります。寒いよ。あれ、はぐれた。マクフライ迷子になるなんて。あ、マジでそういうイベントなの。あ、でもジャンプできる。ほぼほぼあと道一直線ですけどね。はぐれる要素がないんですけど。ムフォフォ、ムフォフォ。お、グレイグ。あ、グレイグが来てなのか。これは助太刀するみたいな感じになるんだね、きっと。はあ。あ、体調は寒さに弱いって、こいつのことだったの？寒さに弱いって。グレイグ、寒いの苦手なのかな。強いじゃん。ムフォ、ムフォ。己魔女の手先ね。危ないって言って助ければ。お前は悪魔の子。無法無法。またうかつに俺としたことが。助けろ。いつまで顔を覆ってんの。一人でやれてか、ムンババ。んー、どうすっかな、ゾーン。やっちゃおう。
悪いな。ゾーンにさえ入れば意外と会心の一撃も出るんで。なんだろう、そんなに上がんの、そんなに上がるのって見てないけど。次ちょっとベホイミ、ベホイムか。あら、ゾーンの効果切れるの早くね。ゾーン必中。雪玉はそんなに痛くないですよね。おお、ナイス。ほら来た。ゾーン終わっちゃうかな。あと1回で終わんだろ。よしよし、ゾーン必中強いっすね。2400人で美味しい。グレイグが倒せないものをマクフライは一人で。ずいぶん手こずらしてくれたな、魔女の手先め。うわー、ムフォフォーン。なんで一緒に協力して戦えばいいのに。何次は貴様だ。悪魔の声を今度こそ逃がさん。姫様来るよ。なだれ、魔女来た。やばい、なんだこれは。捕まえたわ英雄グレイグ。魔女来ました。すげえスーツ着てる。この氷は貴様が。でも顔色悪い。このままお前を氷漬けにすれば私を解放してくれたあの方とのお約束を果たせる。またウゴゴルーが。あ、なんか取られた。あの方と同じペンダント、これで私たちお揃いだわ。なんだと。英雄と呼ばれた男もあっけないものね。二人仲良く永遠に凍るがいい。道連れされたよ。てか同じペンダントってことはやっぱり操られてんだな、グレイグは。だって、お、ナイス。この紋章はあの、あれ、な、何デルカダローだっけ、それがウゴグルーが持ってるってことはもうそういうことですもんね。氷溶けた。大丈夫、さすがベロニカ。グレイグ、救援に来たのはお主らデルカダールの兵だったのだな。今の言葉でさすがのグレイグも分かったでしょう。わしらを捕まえるのではないのか。貴様らを捕らえる前にやるべきことができた、それだけだ。要は認められた人しか。ああ、なんで魔女にやられたように体が冷え切ってるわ。小屋を見かけたわって主人公の方が寒さに弱えじゃねえかよ。っていうかまあ鎧はそりゃ寒くなるよね。よく小屋で起きる主人公ですね。そして外の風が強いですよ。まあリアルの方ですけどね。お、学者さん、これ医者だったのかな。お、お目覚めかな。どうだ、体はもう大丈夫かね。大丈夫です。
仲間の看病のおかげじゃな、あれほど心配してくれる友はなかなか見つからんと、大切にせねばならんぞ。もちろん自己紹介がまだだったなと。私は魔法学者エッケハルト、クレイモランに住んでいたんだが、今はここで、ま、町を氷漬けにした魔女について研究しておる。実は魔女が現れた時、私はたまたま国を離れておってなと、幸運にも氷漬けを免れた。君たちがシャール様から魔女退治を、シャールってあの女王ですね、魔女退治を引き受けていることは仲間の者から聞いたと。私も魔女について知っていることを話そう。君を襲った氷の魔女リーズレッドは、古の時代悪妙な魔法使い、あ、ま、失礼、巧妙な魔法使いによってある禁書に封印された魔女。神話の時代に作られ膨大な古文書が眠るという古代図書館、古の魔法使いはそこに魔女を封じた禁書を収めたという、なんか図書館あるっつったな、この辺。そこで私は魔女を封印する手がかりを求め古代図書館に足を運んでみたのだが、中はすっかり魔物の巣になってた。なかなかいいタイミングで入ってきたね。寒かったもんな。よかった、目が覚めたのね。そうです、そうだな、ベロニカに感謝しないと。彼女は特に熱心に看病しておったからな。もう余計なこと言わないでよ。まあそれはいいとして照れるではないですね。先ほどマジに関する話は伝えておいてありがとう。そうですね、古代図書館に行って一緒に魔女を倒す手がかりを探しましょう。町のじゃねえや、東の方角にあるが、そうですね、南の道から遠回りしないといけないんですね。じゃあそこまでやっちゃいますかね。一回録画だけ止めてまた再開しますね。はい、すいません、じゃあ行ってみましょう。急に音が鳴ると怖いな。ああ、一緒に歩いてついてくるのね。まあいいや、下に行かないといけないんですね。よし、このままの魔物を倒して多分ムービーに入るんで、そうなったら今回の動画終わりぐらいにしますか。なんか可愛い豚さんいっぱいいるけど、走ってくる？逃げちゃった。メタルハンターぐらいじゃねえの。てか動く石像いるぞこれ。やっぱし石像系は何効くんだろうな、攻撃。こけんのかーい。ね、どんな気持ち、どんな気持ちね。頭切ろうかな。どうしよう、これでも普通の、やっぱ防御力は高えな。あ、ビクビクしてんの。終わった、危ない。うん、足払いしちゃえばもうなんてことはなかったですね。痛い。そうだよね、やっぱ雷系効くよね多分。おお、切り払いやったぞ今。ベイン、うん、めっちゃ効く。お豚様泣いてるねー。ということで、お、ピキーだ。へえ、人間が来るなんて珍しいねーって。ここには、ここは古の時代の貴重な書物が収められた古代図書館だよ。そうだ、せっかく来たんだからいいこと教えてあげる。この図書館は特殊な構造をしていてね、スイッチに手をかざすと壁や階段が動いていけなかった場所に向けるようになるんだ。ちょっと誰か笑ってんな後ろで。まずは僕の隣にあるスイッチに手をかざしてみなよ。別のスイッチが使えるようになるよ。僕の隣にあるスイッチに手をかざしたら地図を手がかりに1階にある別のスイッチを探してみるんだね。ゴン。おっと、塔にある全てのスイッチが使えるようになった。別のスイッチを探してみよう。これはめんどくさいですね。宝箱の場所もなかなか。きっとこれはトラップか。
大丈夫だ。これ後々来たらレシピブックもいっぱいありそうなもんだけどな。誰が笑ってんだよ。あそこにスイッチがあって、あそこにも本あんだよな。一体ならばなんてことはないさ。ちょっと本調べたいな。これ森の守り神、シケスビア雪原にある森の奥深くには巨大な獣が生息しているといういい伝えがある。古代のクレイモランの人々は豊かな恵みをもたらす森の守り神としてその獣を崇拝していた。そいつが魔女にやられたんか、もしかして。あっちも本棚あるけど、まあいいか。これ触っちゃったら、触っちゃっていいのかな。触ったところが入れるようになるの。おー、本は見ていかないとな。あったら困るもんね。逃げちゃって。逃げる分にはいいんすよ。意外とこんだけ本あるのに読める本がないっていう。これで中央はいけんのか。なんか入れるようになってたとこあったと思ったんだけどな。誰笑ってんの。あ、あそこに読める本がある。ブーブーちゃん邪魔。かなり古い本のようだ。かすれた早朝にはいいんだよね。古い文字で魔力増幅の呪文2巻。本には封印がかけられている。本にすら封印が出てくるのね。こいつ笑ってた、もしかして。聖者の灰、お前悪魔神官ですね。どうしよう、ベギラマとか聞きそうだけど、まあデインでいいか。まあそこまではやっぱ強くないですね。てか図書館で火を使うのはどうかと思いますけどね。ベギラマって、これも北海の覇者。やいさほえいさほ、威勢のいい掛け声が聞こえてきたら北海の覇者バイキングのお通り。盗みや略奪を生業として沿岸の町を荒らし回る武装集団と、そんなイメージを持つ人も多いかもしれない。しかしそれはバイキングの中でも少数なんだ。彼らの大半は貿易で生計を立てる腕っぷし自慢の男たち。彼らと交流するときは常に笑顔を絶やさず、土産の酒の一樽でも持っていくと良好な関係を築けるだろう。そうですね、バイキングなんかもう荒々しいイメージしかなかったですけどね。とりあえずこっちは何もなかったってことかな。あっち開けたもんね、宝箱。あっちにスイッチあんだな。これ見た、封印された竜。はるか昔、北の凍てつく大地に黒い巨竜が存在した。この竜にクレイモラン王国は追い詰められた。だがそこへ一人の若者が現れ、巨竜を倒し二度と復活できぬようシケスビア雪原の湖に封印した。その若者がいなくなった時代に魔竜が復活すれば、クレイモラン王国は再び恐怖に支配されるであろう。また竜とか出てくるのかな。あっちにスイッチあるんだよな。あっちどうやって行くんだ。あれ反対側
から行けたの？こっちから出てきたんだもんね。私が見逃してただけか。ブーブーちゃんどいて、ブーブーちゃんどいて。こっちなんもないアイテムは。よし、じゃあスイッチがあるんで、これ読んだよね、さっき読んで見逃したのか。あ、違う、読んでない。始まりは本当に突然だった。森の中で出会った一匹のエビルマージのローブを戯れにめくった己の好奇心が憎い。ローブをめくられたエビルマージは、キャ恥ずかしい、呪ってやるわと言い残し走り去っていった。それからというもの、己の行動が恥ずかしくて恥ずかしくてたまらない。きっとエビルマージに呪われたのだ。教会で祈りを捧げようとすると匂いに襲われ、女性の前では髪型が気になって話もできず、戦いの最中には過去の失態を思い出す。この世界一恐ろしいの呪いを私は恥ずかしい呪いと呼ぶことにした。今も自分のチャックが開いていることに気がついた。ああ、恥ずかしい恥ずかしい。こんなのを本にするかね。おお、これはギミックによって行ける場所変わるっていうよりは、ギミック動かしてって全部行けるようになるパターンかな。あ、でもそんなこともねえな。なんだあいつ、こいつか笑ってたの。なんか読み聞かせてあげてんのかな、あのドラゴン。来た、大魔導のすすめ。ウィッチハート、ウィッチローブ、大魔導のローブ。まあさすがに無視しちゃダメだよね。竜博士、これドラゴン斬り効きますね。ちょっとこの画面よろしくなかった。ドラゴン斬り、これ絶対ドラゴンだよね。おお、強いな竜博士。今ので死なない。よし、レベルアップ。何も相手も落とさない。そしてみんなは竜博士死んだのに何を見てんの。どうすかな、一回後ろ行くかな。何もないよね。で、先に降りる階段になってたんだよね。ここは降りても一緒でしょ。これ多分読んだ本じゃね。ああ、上る階段だ。3巻だ。これ1巻2巻3巻ってあるんだな、きっと。それ読めば MP 上がんのかな。ちょっと分かりませぬ。命の大樹の年輪、切り株の断面に浮かぶ年輪は、その、そうですね。ではこの世界で一番大きな木、命の大樹の年輪は一体どのくらい巻いてあるのだろう。世界を見守る命の大樹は一体どれだけの長い時を生きるロトゼタシアを見守っているのだろうか。いや、ロトゼタシアが生まれるずっと前、我らの想像などはるか及ばぬ昔から大樹は生き続けているのかもしれない。そうですね。ああ、ここ回さんと多分入れないんだな。じゃあスイッチあるかな、もしかしたら。竜博士はな、戦ってもしょうがないもんな。もう来た、属性アクセのしおり、炎のイヤリング、氷、雷、風、土、光。よし、レシピブックいっぱいありますね。めっちゃ竜博士笑ってんだよな。うん、やっぱり主人公属性以上弱えんじゃねえかなこれ。なんかアイテム落ちろ。落ちない。じゃあとりあえず上向かってみますか。
これ多分ここで1階のスイッチを押してぐにゃーっと回したらいけるようになるのかな。これちょっとそんなめんどくさいことやんないとアイテム取れないのかな。くそー、通れなかった。普通の攻撃だ。ゾーン入った。うそー、あ、大丈夫だ。聖女にやられるってなかなかよ。で、こっちからで、また石像いるな。めんどくせえな。おお、来た。なるべく足払いしてほしいな。何が効くんだろうな。呪文デイン効くのかな。あ、結構効くね。痛え。50は結構痛えな。ちょっと回復して、おお、崩れ落ちそうだけどなんてことはない。来たよ。 ミミックだ。人食い箱じゃねえ。大丈夫。ザラキーマ的ななんか変な使ってこない。ザラキはいけない。主人公ほんと弱いな、こういうのに。ザラキだなんだって。頼む、やったぜ。終わった。あ、大丈夫だ。1残った。この1残るのは根性があれかな。足払い。転ぶの？あ、転んだ。よし、転んだということはミラクルソードで回復しつつ丁寧に回復してもらおう。ミミック強いな、やっぱり。もう終わる。いや、ザラキは勘弁だな。ザラキに なると2人に対してアタックするんだな。そろそろ回復していきたいな、 MP とか。めっちゃ笑ってんだよな。幻の王国と魔法道具。今から数百年前にこの世界から姿を消した古代プワチャット王国は魔法道具を量産する高い技術を持っていたと考えられている。中でも最後の国王に従えた、なんとかは、魔法道具の開発に力を入れており、現代に通ずる魔法道具の開発を進めたという。彼の時代に開発された、魔法の鍵。魔法の鍵で開く魔法の扉は現在でも世界各地で見ることができる。しかし肝心の魔法の鍵はプワチャット王国滅亡の直前に王国から姿を消した、とともに行方知れずとなっている。あいつ盗んでたな。さては、あの上にスイッチがある。スイッチを押す前にちょっと一周した方がいいかな。石像があり、疾風の番だな。こっちはもう見たかな。ここはまだ反対側路線行ってないから見てねえんだな。でも本はないね。
いやちょっと中央のスイッチ押す前にもしかしたらこれ押して下に降りるのかもしんねえな。まあでも一回押す前に下見て、ああやっぱり押さないといけないんだな、そういうことね。失礼、ぐるぐる回って申し訳ないですね。で真ん中のスイッチを押してきて、そうするとまたぐにゅーって回るんで、笑わないで。でも回転するのは外側なんだよね。内側っていうかこの中央の柱の2階部分をぐるーっと回してほしいんですけど。でこっち行けるようになって、地の章、はい、今のマクフライには特に関係がないと。なんでここ回せんのか。ちょっと大丈夫これ。大丈夫でしたね。そうか、これで中央行けるようになるのか。おっと、上から行かないといけないの。あれダメだな。ん、下に、あ違う、降りれんのか。降りて、上に行くんでしょ多分。でも行けねえな。ブブちゃんごめん、ちょっと失礼。ブブちゃん、これでも下だよな、上じゃねえよな。上だ。読める本なかったよね。大丈夫だよね。おーつ、これは戦わないといけないのかな。めんどくさいんだよな。はい、やっと中央に行けましたね。何の回復もできない。ここに魔女に関する本。おお、魔女を封印した時のことがわかるはず。魔女の魔力はあまりにも強大だった。私の力を持ってしも倒すことはおろか封印することさえできなかったのだ。そこで私は魔力を吸い取る魔獣を操り、あー、魔女リーズレッドの魔力を吸い取ってから魔導書の中に封印することにした。この計画は成功し、魔女を封印した金書を古代図書館に収めた後、私はミルレアンの森でその聖獣と余生を過ごすことになった。魔女の封印にはこの聖獣とやらが欠かせんようじゃな。倒しちゃったやつじゃないの。魔女の手下っていう魔獣ならいたけど、うん、討伐しちゃったよ。どんな姿をしていたかね。ふむふむ、純白のまん丸い体に金色のたてがみ、大きなお口でムホムホ言っておったじゃと。いい顔した。でバッカモン、お前さんが倒したのはここに書かれている聖獣じゃ。っていう風に多分リアクション。でも女王様がそう言ったのよ。ミルレアンの森にいる獣は魔女の手先だって。マクーライのせいじゃないわ。何、シャル様がそう言ったのか。ふむ、なぜそんなこと。あ、怪しいんだよねえマクーライ。これ女王様が持っていた本の表紙の紋章と一緒じゃない。
本当だね。これは禁書に刻まれている紋章のようじゃな。待って、つまり女王様が持っていたのは魔女が封印された禁書だったってことね。ということは、そうよ、女王様が解放したんじゃない。そんなはずがない。とりあえずクレイモランに戻って女王様にいろいろ聞いてみましょう。いや参ったな。これここで押したらどうなの。帰れんの一気に。読めんのいっぱいある。いっぱいではない古代の文明、古の時集いし忘却の遥かなる失われしの文明、本は古くボロボロだ。これ以上読むことができない。ドラクエ1とかの世界観かな。精霊と世界、本書は何々見えぬ世界。この本ありとあらゆる、もう神々だな。ありとあらゆる宿り、かすかな示す精霊たちだ。例えば時の、本は古くボロボロ。こっちはさっき開いてたやつだよね。禁じられし力、あら違うんだ。禁じられしる力、時の砕きことは世界の乱し。全然読めねえじゃん。ここに座る人はどういう人なのかな。これリセットされた。ああ入り口に戻れるようになったね。ここはじゃあ今まで来れなかったところかな。来れたよね多分。ちょっと待ってください。3巻でしょこれ多分。2巻か。あ違う、あやっぱ見てる。お前通路歩くなよ。これ裏側って何にもないんですかね。ないのかもしれないな。そうだよね、裏側あるわけないな。中央しかねえんだから。あのさっきのこの真ん中の話です。1階に降りるには、ブーブー、いやまたこれ普通に30分経っちまうな。お前階段の方行くんじゃないよ。これ読んだ。ちょっと失礼、席が、6人目の悪女、永遠の美を求めし魔女、とある北の王国に生まれたこの魔女は世界に2人といない美しい女。しかし魔女より美しいものを憎み、魔女の美しさを褒める者だけを愛する傲慢で冷酷醜い心の持ち主であったと。そんな魔女は自分が老いて美しさを失うことをひどく恐れた。そしてついに禁じられた魔法に手を染める。体中の血を氷河の氷水と入れ替えて氷水でいいの。永遠の美しさを手に入れた。それ以来魔女の桃色の肌は氷のように青く、魔女の吐息は全てを凍らせる呪いとなった。これまでに哀れな99人の男たちが彼女のキスで氷漬けになったと言われているが、真実は定かではない。なぜなら99人の男たちは誰一人として魔女の住むミルレアンの森から帰ってきてはいないのだから。笑うなよ。あら宝箱ある。あここは最後の最後に行ける通路だったのね。メタルのかけら、絶対これはぐれメタル装備の素材でしょう。はい、すいません録画が止まってしまったので再開しました。ということでどうすかな、ここで終わるか。また長くなっちゃうもんなこれ。
じゃあここで終わっときますかね。じゃあ次回はあのクライモラン城下町にルシャールに話しかけようというとこからをやっていきたいと思いますので、今回の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。では皆様さようなら。